よもめのよもめ釣りときまさかでっけえ、めっちゃいい色。
れいいんだ。綺麗綺麗。ちっちゃい方だった。まだいたまで。2、3匹いたわ。でかい、これでかい。ネジだ。よっとー、これはでかい。
と、うわ、シャープいったんじゃないか。
次のそうだ